皆さんこんにちは。個別指導塾キャスタイズ塾長の小林です。今回はですね、ドクター高武チャンネルの武先生にお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。なんと武先生は、現役のドクターでいらっしゃる、白衣をね、着ていらっしゃるというところで、はい、お越しいただいたんですけれども、なんと僕がついに巡り会えた、つくこま出身の先生ということで、今日はですね、つくこまの秘密に迫っていこうと思いますので、はい、ぜひ皆さん最後までご視聴できればと思います。今先生は、お二人でコンビで、お医者さんとお医者さんで、はい、チャンネルやってらっしゃるんですね。あ、そうですね。はい。なんかどんな動画をされてるんですか？二人で、医者二人っていうことで、医学部受験、自分たちが医科歯科大学出身なので、医学部受験のこの情報をね、の参考になるようなのがあればと思って、そういった勉強法の話と、あと今実際に医者をやっているので、医者のその日常生活、どんな生活をしているのかとか、あと他のチャンネルであんまやってない医者の恋愛事情とかなるほどちょっとそういった踏み込んだところで、話させてもらってます。ありがとうございます。概要欄にリンクありますので、ぜひ皆さん登録お願いいたします。ありがとうございます。はい、ではですね、つくこまを今回はテーマにして、ちょっとイカシカの話は別の動画でまたお話したいと思うんですけれども、まず中学受験で、そうですね、まず入るということで、はい、つくこまって言ったらですよ、一応僕高校受験で開成なんですけど、開成から見てもちょっと雲の上みたいな感じありますけど、小学生の頃はこうどんなイメージを抱いてたんですか、つくこまに対して。あ、やっぱつくこまってやっぱその時ってやっぱ偏差値でいうとかなり上というか、やっぱ男子校の御三家で、開成麻布駒と当時言われてて、そこを受けた人たちが、2月1日そこを受験して、でそこを合格した人がさらに2月3日つくこまを受けにやっぱその上位層もさらに争いっていうことだったので、まさかちょっと入れるかなどうかなって感じでしたね。なるほど、塾とかにはやっぱりがっつり書いてたんですよ。四つ矢を使って、がっつり勉強して、でも成績とかどうだったんですか、いけそうかなみたいな。あ、それいけそうだなと思ってて、なんか四谷大塚の、模試があった時とかに、その合格率って出るじゃないですか、目安あなたどのぐらいだよみたいな。で大体駒頭とか開成とかそういうとこはもうずっと 80% でいったんですけど。つくこまは受ける回によってちょっとやっぱブレちゃうんですよね。なんかいい時は 80% 出るんですけど、ちょっと点数悪いとか 20% まで出ちゃったりとか、だから当日ちょっと運かなってもちょっと思ってましたね。いや、じゃあもう小学生の頃から天才児だったということですね。いやー、すごい。いやいやいや、いいです、言いづらいですよね、ごめんなさいね。はい、で実際入学されて、6年間つくこまで過ごすということになるわけですけど、やっぱりこう謎に包まれてるんですよね。やっぱ我々から見ても、つくこまの OB の知り合いはいたりするんですけど、みんななんか別に普通だよとか、なんか進学校じゃないよみたいなことを言うんですけど、どうなんですか実際は。そうですね、なんかやっぱ進学実績は確かにすごいと思うんですけど、その進路指導とかをしっかりしているかっていうとそんなことはあんまりないかなと思って、みんながその雰囲気の中で自然にこう勉強して、なんとなくその最終的に東大とか医学部とかに入っていくって感じなので、そのわざわざ特別なことやってるとあんま思ってない感じがあるかなと思いますね。でも実はなんか先取りがめっちゃすごいとか、あるんじゃないですか。なんかもう中3ぐらいで高校の範囲終わってるみたいな。そうですね、なんか一応先取りはその国立の学校なので、しないっていう体にはなってるんですけども、実際はなんかそのどんどん進んじゃってるっていうか、その授業も教科書とかを使ってメインでやるっていうよりは、先生のオリジナルのプリントでやっていくんですよ。だからもう先生が出してくれたプリントやっていくと知らない間にどんどんこういってるみたいな感じで、そうですね、高2の時にはやっぱり高3範囲というか、いわゆる受験範囲は終わってはいましたね。でも高2で高3の数3とかが終わるぐらいな。そうですね、そんな感じですか。じゃあとてつもなく早いというわけではないんです。多分改正とかと同じじゃないですか。そうですね、同じだと思いますね。なるほどですね。じゃあそうなると、あれですか、そのやっぱりみんな自分で勉強を、そうですね、やっぱ塾行ったり、独学したりとかでやってるっていう感じですか。そうですね、やっぱ結局つくこまの勉強だけだと正直なかなか東大に受かるっていうとちょっとまた話が別かなと思うんですよね。やっぱみんなやりたい勉強とか好きな勉強があって、そこはもう突き抜けていく感じがあるんですけども、そう、例えばなんか数学オリンピックだったりとか、地理オリンピックとか、いろんな地理オリンピックとか、すごい、そういうのがあって、そういう世界でこう金賞取ってきたりなんて人はいるので、そういう意味ではなんかおのおのやってたら結構突き抜けていくと思うんですけども、やっぱ東大の受験とかってまた別じゃないですか。やっぱそういうふうに大学受験とか受かろうと思うと、やっぱ塾とか行ってないとなって感じですね。なるほどですね。実際武先生は塾とか使われてたんですか。そう、塾何個か行ってましたね。おお、それいつぐらいからですか。
最初中3の時にあの鉄力会で来た来ましたね。いや期待していたところが来て嬉しくなっちゃいましたね。特集されてますね。はい、大好きですね鉄力会。鉄力好きなんで、ね、はい、鉄力会に行って、はい、で鉄力会に中3の時に、まあ、まず1教科から通い始めてみたいな感じで、はい、高校に入ってからあの他の塾で英語とかがグローブルなんて塾、あ、はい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 、が当時その英語の指導が結構いいっていうことで、はい、まあ、最初鉄力会で英語始めたんですけど、ちょっとグローブルに途中から高2ぐらいから移籍して、で英語はそっちでやっていて、あと理科とかも結構鉄力会とかで SEG とかあ来た来たちょっとかじってみたらあちこち、はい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 、で結局鉄力会では生物、あ、じゃあ鉄力会では科学がいいなと思って科学を取って、で生物の勉強はあの Z 会でやってました。あ、Z 会の教室、はあ、そうです、なるほどですね、ありますね。一応補足しておくと、はい、あのグノーブルって皆さん知らない人いるかもしれないですけど、うんうん、あのサビックスの延長にネクサスっていう塾がありまして、はい、そのネクサスのまあ派生というか、うん、あの英語の先生がこう独立した形の塾でございます、ね、まあ、知る人ぞ知るという感じですね。そうですね、なるほど。それでいろいろ塾使いながら、はい、まあ、こう受験されたんですけども、はい、まあ、結構その志望校を選ぶタイミングっていうのはいつぐらいでしたか。うんうん、あ、もう決めたのは多分高3の夏過ぎですね。あ、じゃあそれまではどんな感じですか、うん、なんか東大か医学部かなって言ってたのか、まあ、医学部の中でどこかなとか、なんかそんなことでした。それも高3の夏まで何も考えてなくて何も考えないけど、はい、めっちゃ塾行ってめっちゃ勉強してたみたいな。うんと、なんかとりあえずやっぱ東大、あのまだ進路決まってなくても東大に合格できるような勉強の仕方をしておけば、まあ、最終的にどこでも受かるかなみたいなのを思ってたんですよね、はいはい、やっぱこのなんか見てる水準がちょっと違いますよね。でみんなもあの周りの人も、まあ、東大行きたいってなんとなく思ってて、はいはい、結局その学年の半分がみんな東大に現役で受かっていくので、うんうんうん、何にもしなければというか、まあ、普通にしてれば東大にきっと行っちゃうんだろうなみたいないやいや何にもしなければではないですよね。そうそう、まあ、自然にこうみんなと同じ歩調でやってれば東大に行けるんじゃないかなって思ってたので、まあ、別に志望校とか特に決めてなくて、でまあ、高3の夏に、まあ、その時当時野球部でそのやってたんですけども、はい、夏の大会が終わってやっぱちょっとちゃんと受験のこと考えなきゃと思った時に一個医学部って選択肢が出てきたんですよね、はい、うん、そこからでした。なるほど、はい、じゃあ逆に言うと夏まで、うん、まあ、部活、はい、まあ、めちゃくちゃまあハードじゃないかもしれないですけど、そうですね、甲子園狙ってるのか過去と比べれば、うんうん、まあ、一応やってて、あ、やってましたね。いやすごいっすね、うん、そこで医科歯科を選んだ理由は何ですか。やっぱ医学、その時に医学部に行こうと思ったのがなんとなく当時東大にあんまり行きたくなかったんですよ。あ、逆に、あ、逆に、あのそのみんな行っちゃうからちょっと人と違うことしたいなっていうことのがあって、で、まあ、あの医学部だったらちょっとみんながそのあんまり行かないんですよ、はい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 、一定の割合で医学部行きますけどそんなに多くないというか、はいはいはい、なんでちょっと医学部あと医者やりたいってみたいなっていうのを思ってでただちょっと東大の理算はその高3の夏から目指すにはちょっとレベルが、うん、まあまあまあね、難しいですから、ね、そう最高峰だったんで間に合わないかなと思って医科歯科だったらまあ都内で通いやすいし、うん、まあ、偏差値的にもなんとか届きそうかなと思ってでそこで医科歯科にしたって感じですね。なるほどですね。実際その筑駒に通っている、はい、その生徒さんからして、はい、その東大への意識っていうのは どうなんですか。もう東大はなんだろう、自然に行けるところというか自然に行けるところ、うん、なるほど。なんていうんだろう、はい、あの合格実績でもやっぱ現役で半分いって、まあ、一学年160人いる中で大体毎年80人ぐらい行くっていうことと、あとなんか立地もやっぱりつくこもあって恵まれてるなと思って、ね、そうですね、確かに確かに、そう、あの最寄り駅が駒場東大前っていう井の頭線の駅なんですけども、その北側があの東大の駒場キャンパスっていうのがあって、まあ、南側に筑波大附属駒場つくこまがあるんですけども、だからその最寄り駅で東大生ってよく会うんですよ、うん、いますよね、そう、うろうろしてる、あの辺にうろうろしてるんですそうだからなんか学校帰りとかに先輩とかが最寄り駅でおって会って、東大生と会えるわけですよ、帰り道で、うん、だからそうするともうあのなんか当たり前、あ、はいはい、先輩は東大にいるし、はいはい、最寄り駅で会えるしってことで、はいはい、でみんな行くしってことだから、うん、なんか全然、まあ、当たり前というか当たり前、うん、感じでしたね。特別なところではなかったので、でもなんかやっぱりこうみんなこう逆にこう東大に行きすぎるから、はい、なんかこうもうなんかちょっとおかしな現象が突っ込んで起きてるんじゃないかと僕思ってて、はいはい、なんかこう一般的にはやっぱりこう偏差値とか成績を上げてって、うん、まあ、こう理想の頂点としてこう目指していくと思うんですけど、はい、なんかもう筑駒クラスになると、うん、なんか自分のやりたいことで本当に選んでるからこそ、うん、だからリーチとか多いのかなって思うんですけど、どうなんですかその辺は。それはそう思いますね。結局その入った後やっぱみんな好きなことを結構やりたがるというか、まあ、別にそんな
あのとりあえず東大に行った上で自分でやりたいことやればいいみたいな感じですかね。その理科あの東大に入ることを全てで頑張ってるというよりは、まあ、いろんなことをそれぞれ、まあ、高3まで頑張ってきた中で受験勉強もしてて、で入った結果あとは、まあ、みんな好きなことをやってるというか、うんうん、そんな印象ですね。なるほどですね、ありがとうございます、うん、じゃあもはやもう東大はね、ちょっとこう付属校みたいな、あそうですね、ありますね、はい、筑波大学付属駒場ってなってますけども、はい、筑波大学に人卒業生でもほぼいないので、まあそ そうです確かに、確かに、確かにね、まあ確かに、なんでまあ実質名前を東京大学付属駒場に変えてしまったらいいんじゃないかなって確かに、全然これ余談ですけど、はい、東京大学付属高校ってありますよね、一応、あそうですね、ありますね、はい、なので東京大学付属駒場高校みたいな感じで、そうそうにしちゃってもいいんじゃないかな、これはちょっとね、なかなかこう、はい、ね、つくこまの方じゃないと言えない発言だと思うんですけれども、なんか怒られてしまいそう、はい、いやいやいや、まあ、すごいですよね、やっぱこう、うん、見てるこうなんだ水準がね多分違うし、うん、やっぱりその個人的なこれ感覚なんですけど、はい、やっぱりそのなんですかね、改正僕出身なんですけども、はい、400人学年がいるので、うん、やっぱ400人いる分、まあ、いい点としてはやっぱいろんなやつがこう400人分いるので、はいはいはい、それこそまあ全然勉強できない人もいるし、うん、まあ、すごいできる人もいるし、うん、本当にこういろんな多様性があるんですけど、はい、逆につくこまだとちょっと人数少ないですから、あ、そうですね、その分、まあ、同質性があるとは言わないですけれども、うん、なんかこう結構みんなで固まって勉強してやっていくんだって、こうなんかこう別に団結してやろうという意識は生徒一人一人にはないと思うんですけどはい、はい、結果としてなんかそうなってんじゃないかなみたいなのがあるんですけど、どうですかね。あ、だからそういう意味では中学は120人一学年なんですけど、高校は40人プラスで加わって全員160人、はい、で結局みんな顔分かるんですよね。そうですよね。そう、なんか多分400人もいると知らない人いませんか。いや、めっちゃいます、めっちゃいます。つくこまは160人なんで同級生全員分かるんですよ、うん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 、まあなんかそんなに話したことなくても、あいつはこんなやつだなとかなんとなく分かってるんで、うんうん、まあ例えば卒業した後どっかでパッと会った時に、ああいつだみたいになるぐらいには知ってるかなっていうのがあってまあそこいいとこかなと思いますけどね。確かにですね、いや素晴らしいですね。いや、なんかこうつくこま、そうですね、なんかこうなかなか魅力がある学校だと思うんですけど、やっぱ入るのが難関すぎてこう中学受験、そう、なんか受けようと思えないと思うんですよね、なかなか、はい、だからそこはやっぱすごいなと思いますし、あと一個だけ聞きたいのは、はい、その中学から来たこう上がってくる人と高校から上がってくる人って、うん、こう成績とかってどうですか。あ、そうですね、やっぱり高校入った後にトップの方に結局いるのは中学受験からですね。お、中学受験組が上の方に、上にいますね、うん、で結局やっぱ中学受験組ってまああるあるかもしれないんですけども、はい、やっぱ上の方に突き抜けてる人すごくないですか。なんかいや、すごいすごいすごいですね、はい、もう中1からバーって、いや本当そうです。でもサボり続けるやつもやっぱ中にいるんで、はい、最底辺が入る、はいはいはい、で高校受験の人たちって大体こう、まあ、なんかそこそこ勉強して入ってくるこの辺に入るっていうのがまああるあるかなっていう。なるほど、サンドイッチ型ですね。サンドイッチ型ですね。確かに、はい、なんか改正もなんかそんな感じではありましたね、うんうん、そうなんですね、はい、まあ、改正とか若干変わってって、まあ、高校受験からの人の方が、うん、なんていうか東大合格率は良かったらしい。そうなんだ、はい、なんか珍しくて中高一貫って普通こう中学からの人が、そうですね、はい、いいんですけど、解説だけ珍しかったんですけど、うん、ここ数年ちょっと変わってきてるらしくて、はい、先生にちょっとお話聞いたんですけど、はい、ちょっと高校の出来が悪いと、あ、そうなんです、ね、いうことらしい、まあ、余談ですけれど、でもやっぱさすがにそうですね、中学組とかで、うん、でも本当になんかそのさっきのオリンピックじゃないですけど、はい、すごい生徒さんが多いなと思ってて、うん、その例えば数学オリンピックとか、まあ、なんとかオリンピックとか、うん、そういうのっていうのはどう、なんですかね、どんなことがきっかけでみんなそういう勉強はしてるんですか。あ、確かに、なんか結局その勉強するときにやっぱテストとかであれやりなさいこれやりなさいみたいにならなくて、みんな好きなことをハマっていくんですよ。あ、そう、で別に誰もそれを咎めないし、はい、好きなことやってればみたいな感じのがあるんで、まあ、同級生とかで例えば生物すごい好きなやつとかがいて、もうずっと勉強してると、それ誰、結構他の例えば進学校とかあいつ勉強しすぎじゃないとか多分悪く言ったりする人がきっといるかもしれないですけど、 うちの学校はそういう人いなくて、あいつすげえなってなって教えてもらおうとなると、逆にすごい人が立ち上がる、うん、やっぱそうですね、やってる人もすごいし、うん、周りのそのメンタルも違うんですね、うんうん、そうそう、うん、あいつあれがすごいから教えてもらおうってなって、でそういう人からが突き抜けていくと、結局その国際オリンピックとかに出るぐらいのレベルのやつがいて、でみんなおのおの数学だったり生物だったりとかと、それと違って例えばうち囲碁部とかも強かったんですけども、強そうそうそう、そういうのも全国優勝したりとかで、だからみんな結構いろんな分野でトップをこう取ってくるんで、はい、まあ、お互い尊敬し合ってるというか、あ、いいですね、そういうのあったかなと思いますね。なるほどなるほど、うん、ちなみに、はい、男子校あるあるのちょっとこうオタクが多いとかそういうのあります、はい、あ、もちろんそれは、あ、それはやっぱあるんですね、はい、ちょっと安心したんですよね、やっぱこう改正
とか灘だとやっぱそういうなんかこう独特の文化があるんで、そこはやっぱり継承されてる、そうですね。校則面とかはどうなんですか？校則は全くないですね。あ、そこはじゃあちょっと進学校系と似てって、そうだから、うん、あの制服もなくて私服だし、基本的には何しててもいいって感じです、ね、何しても いいですね。ありがとうございます。だそのさっきのアニメの話とかだと、うちの学校一回あのアニメの舞台になったこともあるんですよ、校舎が。え、そうですか？そう、あの僕が在学してた頃とかに、でやっぱ当時オタクはもう発狂してましたね。もう嬉しいでしょうね、舞台の聖地になったみたいな。なるほどなるほど、はい、面白い話をありがとうございます。はい、はい、というわけでですね、もう余すことなくいろんな話を伺いましたが、皆さんいかがだったでしょうか。まあね、今回は竹先生につくこまの魅力とその秘密についてお話をいただきました。まあ、実際ですね、あのドクター高竹先生方のチャンネルでもですね、つくこまの話の動画を何本か、ね、何本か出してます、はい、出されているので、よかったらねぜひ見に行って登録していただければと思います。はい、というわけで今回はですね、竹先生ありがとうございました。ありがとうございました。視聴者の皆さんも最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ありがとうございます。